三山翔で演歌さあ、ということでございまして、はい、毎度おなじみのメンバーでございますけども、はい、よろしくお願いいたします。坂崎森弘さん、そして江谷正史さん、そして三山翔でございますけども、はい、今回はですね、はい、いたずら電話、いたずら電話、皆さんされたことありますか？遊びで、はい、僕はないですね。何を真面目っぽく優等生、僕はもう育ちがいいので何ややかましいわ、ええ子育ち、いやいやいや、まあ今回はまあ身内、はい、自分の身内にですね、はい、電話をかけて、うん、1分以内に、はい、電話の中で何回拳を入れることができるか、うん、バレずにね。なるほどなるほど。だ要するに演歌調で、うん、電話をするわけでございますけども、はい、その電話の中で何回拳を入れれるか、なるほど、たくさん入れれた方が勝ちでございます。演歌、拳を入れる、拳を、そうですよ。じゃあ早速ね、行きましょうか。なんかちなみに、はい、なんか3人で、はい、その電話するじゃないですか、はい、電話してなんかテーマとか決めときます。何か聞くとか、うん、そうですね。じゃあ褒めてもらいましょうか。向こうに褒めてもらう。はい、じゃあなんかそうですね、歌のこと、はい、自分の歌のことを最近こうやねんけどどう思うとか、そんなんでもいいですか？うん、そうですね、そんな感じでいきましょうか。はい、じゃあ誰からいきましょう。どうしましょう、じゃんけん、じゃんけんでいきましょうか。はい、わかりました。最初はグー、じゃんけんほい。あ、僕からトップバッター1番いきましょう。じゃあ決めときます。2番目3番目最初はグーじゃんけんほい、はい、あいこでしょ、はい、あ、じゃあ2番で3番で、はい、わかりました。はい、じゃあ江谷さん、電話をかけていただきましょう。友達いますか？友達はね、なんちゅう人友達は数える程度、数える程度います。いやまあその友達に電話かけていただいて、はい、あ、じゃあストップウォッチね、用意したいと思いますね。はい、繋がるかがわからないんですけど、ね、じゃあ繋がったら別の方に電話をかけるみたいな感じで、はい、わかりました。じゃあ電話に出てからこの1分のあのストップウォッチ動かしますので、はい、わかりました。じゃあちょっとかけてみますね。はい、友達に、はい、友達に電話かけてみます。じゃあスピーカーにしていただいて、はい、出るかな。あ、なんじゃい、 もしもーし、うっす、俺ちょっと今歌で悩んでんねんけどさ、うん、あの俺の歌どう思う？聞いたことあるか。聞いたことあるやろそれ。待て、聞いたことあるやん。聞いたことあるやんか。どう思う？演歌。うん、演歌。演歌は、十分に聞いたことあらへんけど。いや、聞いたことあるでしょ？いや、あるやんか。なんかしら、こうなんか、あるやろ？いろいろ。あらへん。そんなことある。そんなことある。なんか、うん。あ、え、そういう感じ？うん、そういう感じだ。うん、そうなの。うん、はい、タイムアップでございまーす。はい、一応、はい、ネタバラシをね。もしもし。はい。あ、吉本興業の三山翔と申します。あ、こんにちは。こんにちは。今実はですね、 YouTube の撮影をしておりまして、この電話の中でこの江谷正史くんがこの相手に気づかれずに何個拳を入れることができるかという企画をやっておりまして。はい。どうでした？拳入ってました？江谷正史くん。いや、足りなかったですね。全然足りないですよね、これ。誰が言ってんねん、マジで。あなたの方が拳入ってましたからね。一つ入りましたからね、拳。いやー、拳入れろよ。どこ、ほんで、口悪いな、ほんで、どこどこ。いや、ありがとうございます。今後とも江谷くんと仲良くしてあげてください。はい、ありがとうございました。はい、失礼します、はい、失礼します。はい、さあ、ということで4個でしたっけ。4個ですね。ありがとうございます。はい、その友達のやつ含めて4。そうですか、友達も入ってるやん。いやいや、よかったですね。よかったよかった。ダメです、もっと入れないと。てか、もう友達めっちゃ面白い。面白いですね。はい。いや、いつもこう電話したら、なんじゃいこらから入るんですよ。出た時のあれ、びっくりしましたけど。なんじゃいこら。中学からのね、同級生。なるほど。はい。
じゃあ次僕がね電話をかけたいと思います。はい、じゃあカウントお願いしていいですか。はい、僕2人今持ってます。はい、はい、じゃあかけます。この子は暇してると思います。もしもし。はいはい、お疲れなんです。あ、うん、どうした。なんて今家。いや今家。何してたん。え、映画見てた。おお、何の。いや、分からんと思う。ああ、そうなんや。ちょっと、僕もともと漫才師してたやんか。ああ、あの、ほんでもう演歌歌手の方に今やってるやんか。ああ、どう思う。え、どう思う。うん、いや、ああ、楽しそうで何より。お父さんも歌歌ってはるやんか。あ、声震えてる。何テンション上がってる。そんなことないと思うけどな。やっぱ東京と大阪やからあれかな。ああ、ちょっと引くけど、どういうこと。引くけ。いや、また東京行くからさ。ああ、あの、ご飯行こうか。はい、終了でーす。はい、ありがとうございました。ごめんね。ちょっと僕のちょっと YouTube の企画で、演歌歌手の方お二人来ていただいて、友達に電話をして、バレずに拳何個入れれるかっていう企画をやってたんですけど、ああ、ああ、気づきました？それ気づくよ。いやいや、本当にこのりっくんというね、同じ芸人なんですけども、吉本じゃないんですけども、はい、フライドポテトというコンビで活動しておりますので、ぜひよろしくお願いいたします。ありがとうございます。ごめん、急遽申し訳ない。終わり。終わりです。終わり。またゆっくり電話するわ。いや、別に大丈夫です。ない、なことあるね。拒否られるっていうね。また震えてくるかもしれない。じゃあまた、ごめん、ありがとう。はい、っす。はい、お疲れ。はい、お疲れ。よし、何個出ました。僕だいぶ出したでしょ。いや、9。あ、そんなもんですか。9やけど、いや、結構でも入ってたと思うけど、ね、ビブラートが多かった気がするんで。なるほどね。震えてる。拳じゃなくてビブラートがね。さすが芸人さん。すぐ傷があるね。いや、実は彼ね、元々お父さんが芸人さんをしてて、で、もうそのお父さんはもう吉本を辞められたんですけど、はいはい、もう絶対知ってる。あの、フライドポテト、父と調べていただいたらもう絶対出てきます。ってなると思いますわ。わかりました。はい。まだ、そんでこのフライドポテトというコンビもね、応援してあげてほしいなと思います。よろしくお願いします。ありがとうございました。じゃあ最後。はい。坂崎さん。はい。まあ、民謡歌手なので、またちょっと演歌とは違うと思うんですけども、はい、ちょっと拳をね、いっぱい入れていただきたいなと思います。はい。僕、身内でもいいですか。あ、全然全然。僕、姉がいるんですけど。はいはいはい、はい。多分、今の時間やったら、うん、家におると思うんで、一番つながるかなと思う。なるほど、なるほど。ちょっと電話しますね。はい、お願いします。はい、ちょっと待ってくださいよ。これかな。じゃあ、行きますね。はい。はい、すごいですね。身内にこんないたずら電話するの、なかなかできないですけどね。聞こえます？あ、僕普通の電話で。あ、もしもし。もしもしー。何？ごめんごめん、急に。今電話大丈夫？うん、大丈夫。ああ、ちょっとな、今歌のことで姉貴に聞きたいなと思ってさ。何？演歌も出したやんか。うん。で、民謡もやっててさ。うん。どう？民謡と演歌、どっちがいいと思う？真面目な意見を聞かせていただきたいかなって思ってるんやけど、どう？どこが真面目やねんそれ。いや、まあもちろん民謡も上手いし、演歌も上手いし、うん、うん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 、若い人にもっと、ああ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 、うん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 、おちょくって。はい、タイムアップでございます。はい、ごめん急に。ほんでちょこちょこその姉貴言うのが引っかかりますけどもね。すいませんでした、急に電話して。あ、どうも、吉本興業の二山翔と申します。あ、お世話になっております。
今ちょっとあの YouTube の企画をしておりまして、電話をかけまして、でその相手の方にその気づかれずに何回拳を入れることができるかっていう企画をしておりまして、なんかおかしなったんかなって。やっぱ気づいてました、拳入ってるなっていうのは。震えてると思って。震えてる。みんな言いますね、震えてる。ビブラートじゃなくて震えてるなんですね。心配されてますけども。そう、びっくりした。私お酒でも飲んでるんか。なるほど。いやー、新山少年どうぞ今後ともよろしくお願いします。ありがとう、ありがとう。ありがとうございました。ごめんね、急に。はい、じゃあ切りまーす。はーい。はーい。いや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 、結構入ったでしょ。入ってましたけど、聞いてました。バレずにって言うてるんですよ。もしもし、これ拳かどうか分かんないんですけど、あーあーあーあああ、そうそう、これは拳なんですか。あれは加算ポイントでしょ。ああああ、うんうんうん。え、ちなみに何個入ったんですか。9個ぐらいですか。あ、ほんの同点だ。ああ、でもほぼゼロですか、ね、ゼロ。友達ですから、ほとんど入れたのは。そう、これは、これ最下位でしょ、最下位ですね。最下位ですね。はい。はい。さあ、というわけでございまして、こんな企画をね、またいろいろやっていきたいなと思います。はい。今後ともこの3人の応援をどうぞよろしくお願いします。バンシューター。